その時イエスは弟子たちにこの例えを語られた。天の国はまた次のように例えられる。ある人が旅行に出かける時、しもべたちを呼んで自分の財産を預けた。それぞれの力に応じて、一人には5タラント、一人には2タラント、もう一人には1タラントを預けて旅に出かけた。早速、5タラントを預かったものは出て行き、それで商売をして、他に5タラントを設けた。同じように、2タラントを預かったものも、他に2タラントを設けた。しかし、1タラントを預かったものは出て行って、穴を掘り、主人の金を隠しておいた。さて、かなり日が経ってから、しもべたちの主人が帰ってきて、彼らと生産を始めた。まず、5タラントを預かったものが進み出て、他の5タラントを差し出していった。ご主人様、5タラントを預けになりましたが、ご覧ください、他に5タラントを設けました。主人は言った。忠実な良いしもべだ。よくやった。お前は少しのものに忠実でやったから、多くのものを管理させよう。主人と一緒に喜んでくれ。次に、2タラントを預かったものも進み出ていった。ご主人様、2タラントを預けになりましたが、ご覧ください。他に2タラントを設けました。主人は言った。忠実な良いしもべだ。よくやった。お前は少しのものに忠実でやったから、多くのものを管理させよう。主人と一緒に喜んでくれ。ところで、1タラントを預かったものも進み出ていった。ご主人様、あなたは、まかないところから借り取り、散らさないところから書き集められる厳しい方だとしていましたので、恐ろしくなり出かけていって、あなたのタラントを地の中に隠しておきました。ご覧ください。これがあなたのお金です。主人は答えた。怠け者の悪いしもべだ。私がまかないところから借り取り、知らさないところから書き集めることをしていたのか。それなら私の金を銀行に入れておくべきであった。そうしておけば、帰ってきたとき、利息付きで返してもらえたのに、さあ、そのタラントをこの男から取り上げて、10タラントを持っている者に与えよ。誰にも持っている人はさらに与えられて豊かになるが、持っていない人は持っているものまでも取り上げられる。この役に立たないしもべを外に暗闇に追い出せ。そこで泣きわめいて歯ぎしりするだろう。主の御言葉。お座りください。今日のタラントの遺産の例え話は、私たち日常生活をどう考えられるのか、ちょっと私たちタラントまたディナリオンあまりわからないという価値があるのか、私もう一つの例えがあります。3人の一番若い人はどうぞ前に出てください。え、誰？3人の、はい、3人とも前にお願いします。チームさんだ。はい、よろしくお願いします。いや、この3人ともGood Tarantone
ゃあこのタラントの私たちにとってちょっと先ほどあこの数字を見ると私たちにとってタラントはどういう意味か。第一朗読は神言というあの知恵の詩を読まれたところ妻についてですね。あ若い時はどういうふうにその相手を条件に、ね、選ぶのか、多分綺麗さとか優しさとかなどなどですね。でも男の考え方はいろいろあそこで後で年とともにその美しさはなくなると書いてあります。だから皆さんもご夫婦の関係として若い時今まで何が変わったのかそれぞれありますね。このタランコンとこの妻そのものだけじゃなくてこれは妻は宝物ですね。ある家族は妻はあまり良くないから良い主人は影響されて元実家の家族もやられたんです。その話が社会の中で私の大家族もそれぞれ子供頃からよく聞きました。だから妻この第一朗読は素晴らしいことは幸いです。昨日もあと会社協会で結婚式が行って今年2回目ですね。会社協会そのユニさんがインドネシア人の信者ですね。日本に来て6年7年ぐらい、そして旦那さんは日本人。私感激したことはその手伝う結婚式はいろいろ自分でできないですね。だからこのインドネシアの新婦ですね、ゆめさんがいろんな友達カトリックの信者だけではなくてプロテスタントの信者もイスラム教の信者もいろいろ助けてもらった。早く来ていただいてメイクアップもそれイスラム教の人々も多いですね。そのベルもかぶっています。だから写真を見るとこの人は自分の民族自分の宗教同じカトリックの信者やインドネシア人だけではなくて日本人も親の代わりにお父さんが2ヶ月ぐらい亡くなってからじゃあ知り合っているおじいちゃんみたいにお父さんの年齢みたいそれを頼んで多分よくしている人かもしれない。それも日本人ですね。そしてお父さんの写真亡くなった2ヶ月前も入道したときもその神父様が一緒にこの日本人のお父様みたい一緒にその写真もこの胸の中に置いていて歩いていました。それは初めてこの私日本では尊敬することですね。亡くなったインドネシアのお父様、そして配信して友達もインドネシアにいるお母さんもその当時その時間はどの時期があるのか見られました。こういった私2人とも申し込みした時も2人ともの立場をよく聞いてどれだけこの結婚を求めているのか結婚交際どうなるのかいろいろ見てそして、大歓迎私も少しずつ準備して、33歳、その嫁さんと36歳、旦那さん日本人、将来は信者になりたいと言われました。だから私にとって、たくさんの人、同じ宗教、同じインドネシア人だけじゃなくて、この嫁さんがいろんな人を誘って、手伝ってくれて、これは一つの今日第一朗読の唯一馬になりますかなと思っています。だからそれもタランコンとこの唯一馬という例えが私考えています。そうしないと神様また信仰あまり教会求めない一応線を受けたけれどもそれは残念ながら日本でたくさんの人々は若者特に
教会の結婚式は求めないですね。だから簡単に市役所だけ終わり、パーティーもなし、そういう有効になっちゃった。でもこの人はきちんと信仰を持って教会に、この会社か教会に属していないけれども、私一応この教区でインドネシアの信者さん担当するから、私に頼んでどうすればいいのか。またこの人は今度12月はインドネシアに帰って、この民族のお祝いすることになります。だからインドネシアで結婚するのは教会とても難しいです。半年ぐらい申し込みしないとできない。だから日本にいるから、じゃあ私助けてどれだけできるのか、2人とも仕事ですね、介護の仕事で、ね、ゆみさん、そして旦那さんも名古屋で仕事やっているから、後でこの大阪に戻って2人とも一緒に住むになります。こういったバランとの私たちにとりとり、自分の命も一つのバランとの意味になります。また配偶者のことも一つの意味もあります。また自分と配偶者や年とともにいろいろ変わって、ある家族はその CM の動画を見ると、おばあちゃんですね、おばあちゃんに父親始まって、その家族の中で食事したとき、息子さんとまた孫さんとり男の子、父親、そしてゆみさん、このおばあちゃんは食べるときはなんといろいろ忘れてしまって、自分の前に息子だと思わない。あなたは誰？もちろんそのみんなはびっくりした毎日この生活で、でも一緒に暮らしているという自分のお母さんに実証けれども、優しく毎日世話するのは今の時ではとても珍しい。それファスバック繰り返してみると、子供の時この息子は弱くていつも病気で、お母さんは一生懸命この息子を世話して、大人でから逆に親孝行になって、素晴らしいこの交わりを寿司食べる時はその CM の宣伝ですね。でも内容は今の実態は、この家族は私たちにとって一つのパラントの意味かなと思っています。また私たちは最終的に何もできない、寝たきりか、長い病気か、突然亡くなるのか、その人生の最終的に私たちは分からない。週末の私たちこの話題はとても難しい。でも皆さんに伝えたことは、このタラントの意味はお金の価値だけではなくて、私たちの全てのできることは全て神様に返すということはこの意味です。じゃあ最後にインドネシアでちょっとこの歌詞が訳して皆さんに伝えたいと思います。それは日の日のところという歌です。この世に来たとき、私は何も持ってこなくて、最終的に天国に帰るとき、はい、突然お迎えくる災いか何か知らせ、大丈夫？自信？最後にこの「しもべの心」というインドネシアの歌を訳して皆さんのちょっとこれ聞かせて。この世に来た時、私は何も持ってこなくて、最終的に天国に帰る時、私は全てを残します。これだけ私のもの、しもべの心で父なる神様に忠実と従順です。どこに行っても崇める心を持ちますように、礼と真実によって悠々に至るまで、どうやってあなたの愛を返すのか。私の全てのものは